平日にしては賑わっているじゃないかさすがはフェニックス・ワンダーランドここはやはりスターとしての第一歩を踏み出すのにふさわしい場所のようだなまずは今日キャストオーディションに余裕の合格俺の輝ける才能によってステージは連日満員御礼押しかけるファンやまぬスタンディングオベーションこうして スター・天馬司の伝説が華々しく幕を開けるのであった <laughs> 完璧、完璧だなハッハッハ会場はどこに 何？まずい。時間がない。間に合え。<laughs> これは失敬。スターにあるまじき行動。助言、感謝します。それでは。<laughs> なんとか間に合った。危うく 伝説が始まる前に終わるところだったはい <laughs> ついに俺の実力を見せる時が来たようだな伝説は第一印象が勝負平凡なアピールでは 誰よりも輝かなければ「かけ×「ペガサス」と書き「天魔」世界を「つかさどる」と書き「つかさ」その名も「天魔つかさ」スターになるべく生まれた男 この天つかさ採用された暁には未来のスターとして素晴らしい賞をお届けすることをお約束いたします素晴らしい賞ョー輝きすぎる男天つかさ奇跡を起こす男天つかさ天つかさをどうぞよろしくお願いします オレ <laughs> の輝きに面接官も言葉を失う始末これは合格間違いなしだな <laughs> とってもいい人見つけた当然のように合格してしまったなさすがはオレ この後の計画ではまず初めにショーで主役に抜擢される結果はもちろん満員御礼の大成功その猛烈な人気はとどまることを知らず日本屈指の劇団から出演オファーがなだれのごとく殺到そうして俺はいつしか世界のショーステージで輝くスターの星になったのであったはあっあ、あ、はっ、うん 大やっぱり春って変なの増えるな早く家帰ってゲームしよううんなんだか変わった人がいるねテーマパークの方へ行ったみたいだけどうんじゃあ僕も久しぶりにあそこでやろうかな。 合格者は正門前で待機だったなじゃあこの辺りでポンポンあ,あななんだ急に失礼いたしました私、トーランドのスタッフです本日から働かれる天馬司さんですねみ見た目に合わない重低音ボイスいや 着ぐるみとはいえ、職場の先輩だからなはい僕が天魔つかさですこれからどうぞよろしくお願いしますそれで、配属先のステージはどこにあるんでしょうかあちらです少し離れているので、ついてきてくださいはいあれが新しくできたネオフェニックスコースターだなそしてあれが、改築されたネオフェニックス城か ここ数年で新しいアトラクションが増えているらしいなどこもかしこもピカピカださすが国内有数のテーマパーク <laughs> しかし何より楽しみなのはショーステージ改装されたばかりならきっと素晴らしく豪華に違いないままだですかどうもずいぶん離れたところに来ているような気が。 もうすぐですすもうすぐってこの辺りは客もまばらだしボサボサ木が生えてるばっかりで何もおや道が奥に続いているここんな場所入っていいんですかうわ急に開けてこれはステージなのかボロボロだぞ こんなところに看板が「ワンダーステージ」と<ー>うわあななんだ何か降ってきたぞようこそえがおいっぱいの「ワンダーステージ」へじゃあみんなでいくよせーの おいワンダホーわかったわかったおワンダホイワンダホイやッホ,ホーーでなんなんだお前どっから降ってきた上だよあの辺あの辺って正気か2階くらいの高さがあるぞふん君、んかさくんが来るから。 びっっっくりさせようって思ったのた確かにびっくりはしたがと,というかなんで俺の名前を知ってるんだそりゃもちろん知ってるよつかさくんをここに呼んだのあたしだもんは私、あたしオートリエムキラキラ笑顔がいっぱいのワンダーステージへようこそ一緒に素晴らしいショーを作ろうね Kazakun!